おはようございます。ギソクLife高です。うわ、雪が眩しい。おはようございます。いやー、雪が今年初の雪。これが昨日の私の寝床でございます。よいしょ。低反発マット、敷毛布団、電気毛布、布団、掛け布団、ゼロ3ですね。でバッテリーはポータブル。まだ1個残ってますね。それでは焚き火、今日も開始したいと思います。